スーパーモデル、冨永愛が29日、自身のインスタグラムを更新。息子、翔太ね、秋継のモデルデビューについて思いを綴った。ネットでは二人のビジュアルが話題になり、愛ちゃんにそっくり、兄弟みたい、などのコメントが寄せられている。冨永はこの日、翔太ねとのツーショット画像を公開し、私の息子、冨永翔太ねがモデルデビューいたしました、と報告。その上で、日々息子の成長を感じながら過ごしていますが、撮影の現場に入りカメラの前に立つ姿を見て、感動しつつも、これから彼の身に降りかかるであろうたくさんの出来事を思い、心配になったり、複雑な感情を覚えながら、彼が今ここに立てることのありがたさを深く感じておりました、と母親としての思いを綴り、フォロワーに対し、まだ至らぬ点が多いかと存じますが、どうぞよろしくお願いいたします、と挨拶した。ある、翔太ねは9月1日発売のファッション誌、Vogue Japan。10月号でモデルデビュー。雑誌やデジタルメディアに登場するのはこれが初めてになる。リニューアル第1号となる同誌10月号は、香水及び化粧品のブランド、パルファンクリスチャンディオールとのコラボレーション企画に冨永親子を起用。同ブランドの新商品であるリップスティックと香りをまとった2人の写真と独占インタビューを掲載する。ある、翔太ねは幼少期に、母に抱かれてランウェイデビューを果たし、母と誌面に登場したこともある。17歳になった現在は179センチの母を超える188センチという高長身で、撮影前は極度に緊張していたが、撮影が始まると堂々とした姿を披露したという。ネットでは、早速、そのビジュアルが話題になり、愛ちゃんにそっくりだね、目元そっくり。最強親子、遺伝子つええな、ママよりも背が高いんだね。切れ長の目元が似てます。良い遺伝子が無事引き継がれてますね、うふふ、といった投稿がずらり。二人が同年代に見えるというネットユーザーもおり、親子っていうか兄弟みたい、兄弟みたい、うへえい、兄弟みたい、美しい。とても親子には見えないですね、恋人みたいに見えます、などの感想も寄せられた。子供の頃の翔太ねを覚えているというファンもおり、お母さんに抱っこされて建造の翔出てた記憶が強すぎてびっくりしてる、大きくなってる、昔何かの番組で見た時に、小さかったのに、年月を感じますね、といったコメントも見受けられた。